これから30分の夜のレッスンをしたいと思います。朝の忙しい時や夜寝る前などご自分の体をこう快適にしたい時にぜひこれを使ってみてください。最初にですね、ヨガなので、呼吸の方のですねトレーニングをしたいと思います。ヨガの呼吸法は本来は人なら誰でもこう自然にやってるような呼吸なんですけれど、腹式呼吸プラス胸式、要するに胸の方ですねの呼吸を、これを両方とも合わせたような完全呼吸と言われているテクニックです。まずですね、腹式呼吸からいきましょう。お腹をっていうかこの横隔膜、いわゆるハラミってやつですね、焼肉屋さんにある、そこが横隔膜なんです。それをこう下げることによって呼吸するというのが必要です。ですから息をするときに、この横隔膜をこう下に押し下げることを意識しながらやってみてください。このときにですね、お腹のところに、要するにへそのちょっと下あたりですね、手を置いて、それをお腹でこう押すような感じでやってみてみましょう。正面からとこんな感じですけど、横からですと、こんな感じですね。お腹が膨らんでしぼんでいくっていうのが分かるようになっています。では一緒にやってみましょう。ではお腹のところにこう両手を置いていただいて、それをお腹でこう押すような感じで息をします。吐きながらしぼんでいきます。吸って吐いて、吸って吐いて、吸って吐いて、吸って吐いて。この時に吸う時と吐く時のご自分のそのお腹の周りの筋肉の動きをちょっと意識してください。息を吸うときにこうわずかですけど、お尻の、骨盤の筋肉とか動いているのが分かると思います。吸ったときに少し膨らんで、吐くときにそれが力が入っている。では次に胸の方ですね。胸の方は、こんな感じですね。手を当てていきます。それで胸郭、もしくは肋骨のところですね、ここが膨らんでいくのをこう感じられるところです。息を吸った時に膨らんで吐いた時に沈んでいく。横から見るといいと思います。違いますけど、2、3センチ後ぐらいはこう胸が動いていることを感じると思います。では一緒にやってみましょう。胸の方だけ吸います。吸って吐いて、吸って吐いて、で吐いて、吸って吐いて。ではですね、次にお腹の方で吸うのと胸で吸うのと両方とも連続していきます。お腹で吸って、肺で吸って、それで息を吐いて、腹を吐く。1、2、3という感じで息を吐きます。1でお腹で吸って、2で吐いて吸って、3で吐いていきます。ではちょっと一緒にやってみましょう。その時はやはり
手でお腹を押して胸でお腹を手で、逆でしたね、ごめんなさい、お腹で手を押して胸で手を押して、それで吐くときにそのしぼんでいく感じを感じます。ではやってみましょう。まず息をお腹で吸って、次胸で吸って、それで吐く、お腹で吸って胸で吸って、それで吐く。横から見るとこんな感じですよ。同じように。お腹で吸って、胸で吸って、吐く。お腹で吸って、胸で吸って、吐く。息を吸うときは必ず、鼻でください。鼻にはそのフィルターの役割ですよね。粘膜とか、鼻毛とかがありますので、それで埃とかを吸ってます。口で呼吸すると、そういうふうなのがないので、多分埃とか雑菌とかいろいろ吸い込んでしまって、かえって健康によくありますので。では、今の感染呼吸、お腹、胸、吐くっていうのを一緒にやってみましょう。息吸って、お腹、胸、吐く。吸って、お腹、胸、吐く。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 ではですね、今ので詳しく体を観察してきたのを、息をするときにこう体が膨らんで、吐くときにしぼんでいるというのが感じられたと思います。これは呼吸によってその体がこうある意味ストレッチして緩んで、ストレッチして緩んでということをやっているということですね。それでは私たちの生活では そんなに深い呼吸をしないので、その何て言うか、呼吸によるストレッチの効果というのはあまり感じられないかもしれません。ではちょっとですね、実際にどんな感じかやってみたいと思います。例えば首をこういうふうに曲げます。でこの時にですね、息吸ってってやると若干頭がこっちの方に行くという力が働きます。要するに反対側ですね、曲げてる方、大げさに言うと息をする時に吐いて、吸って、という感じですね。ですから、ストレッチをしたいときですね、特にヨガのように呼吸に合わせてストレッチをしたいとき、ある程度こっちの方に限界まで伸びてしまいます。その状態で息をすると、ここのところが伸ばされます。吐くと、さらに息吸って、吐いて、このときはさっきの完全呼吸です。ではお腹で吸って、胸で吸って、吐く。お腹で吸って、胸で吸って、吐く。ここがその呼吸によってより伸ばされているように感じると思います。では反対側もやってみましょう。今はこんな感じですね、普通に。それをこう、ここでキープします。これ以上こっちの方に行かないようにこちらの手でキープします。それで息を吸います。お腹で吸って、胸で吸って、吐きます。吐くときに伸びさないように、厚みを取るというか曲がるところまで曲げて固定します。またお腹で吸います、胸で吸います、吐きます。さっきよりさらに曲がった感じがするんです。さらに行きます。お腹で吸って、胸で吸って、吐きます。お腹で吸って、胸で吸って、吐きます。お腹で吸って、胸で吸って、吐きます。これで最後の首はさっき始める前のこう伸びた感覚が得られると思います。で今のようにその呼吸によってその肋骨の周り、
特にそのなんていうか背中と前と横全部がこうで膨らむことと、お腹の方も前と横後ろ全部がこう膨らむことを確認しながら一つ一つのポーズをやっていきたいと思います。そうすることで呼吸するだけ自然にこう筋肉が無理なく伸びていきます。これから先のポーズ全てでこれを使うのでそのまあ効果的ということですね。ではですね、実際にいくつかのポーズをやってみたいと思います。まずショルダースタンドというのですね、コツとしてはまず顎をできるだけ引いて首をこうベタッと地面につけるつもりで体勢を保持してください。で、足を上げていきます。ショルダースタンドですが、その、首と肩で、こう逆立ちをするようにしていきます。では、行ってみましょう。最初はですね、膝をこう頭の方までこうつけるような感じにします。手はですね、こう地面を押さえるような感じです。で、膝をですね、頭についたら肘を立てて背中をこう押さえる感じですね。で、少しもうちょっと、本当に首と肩の上の方にだけですね、体重がかかるような感じで、押さえる、こうストレッチします。そして、足を伸ばしていきます。で、この時にですね、足のこの親指が自分の目の前に来るように、そして肘をできるだけこう閉じるような感じですね。この状態で、姿勢を保持します。呼吸は先ほどの完全呼吸を使ってください。これによって首の骨とか、肩の周りの筋肉がですね、伸ばされています。このポーズはですね、足にこう溜まっている血液をこう心臓に戻してくれるという効果がありますし、内臓がですね、なんていうかこう下に落ちているやつを上げてくれるので、浮かすとかそういう方にはとてもおすすめできますし、腸の方もですね、こう上に上がってくるという、実際下に落ちているんですけど、それによってその圧迫がこう減るので、お腹の調子も良くなって、また血液がですね、こう背骨の方に集まってくるので、その血液の循環も、背骨のところが良くなっている、その若返り効果というのはやはり背骨のところが良い症なので、そのような効果も期待できます。何よりもその頭の方にこう血が戻ってくるというか上がってきますので、朝起きた時にちょっと頭がすっきりしたいなという方にはそのとてもおすすめです。で、この体勢からですね、膝はまっすぐ伸ばしたまま、こう下ろしてきても、これを隙のポーズと言います。で、これをやはりこのまま、呼吸は完全呼吸をしながら、両手はこう地面を押さえるようにしていきます。先ほどは首と肩の周りの筋肉を伸ばしてたんですけど、今度は腰、足の裏もこう伸びていきますし、肩の間ですね、肩甲骨の間、そこら辺の背骨なんかもストレッチいきます。
で、戻るときなんですけど、徐々にこう背骨の一本一本がこうストレッチされるような感じで動いていきます。で、両足が地面についたら両手をこう手のひら上にして、足をこうやや開いていただいてですね、リラックスのポーズで、屍のポーズというのもですね、こちらの方をやっていただきたいと思います。特にですね、やはり先ほどのヨガの完全呼吸をしながらですね、体の力を意識的に抜いていくっていうことをこう強調したいと思います。なぜかというと、その大抵の人はですね、無意識に体に力が入っているんですけど、その力を抜いていくことっていうのはですね、とてもその普段入っている無駄な力を抜いていくことで、とても疲れをですね、軽減してくれると思います。常にこう体に力が入っていて、やはりそれは分精神的にも辛いですし、肉体的にもそのエネルギーを使い続けることになりますので、自分で意識的にこう体の力を抜いていく。放っとけば抜けるというものではないので、これを意識的にするかどうかというのは、そのコントロールできるかできないかということの、ポイントですよね。で、先ほどの朝のというか、ポーズムと朝のっていうんですけど、それをやった時の、ちょっとしたこの運動した感じみたいなのを受けてきたら、今度次の新しいポーズの方に行きたいと思います。次はですね、先ほどのポーズの、反対ですね、今伸ばした首とか肩周りを、今度は縮めるということをしていきたいと思います。やり方なんですけど、よろしいでしょうか。両手はこう背中っていうか、お尻の方の下に入って、しかも肘はできるだけこう背骨に近いところにいくような状態で、普通の背中の状態でやっていただきます。ですからこんな感じですね。で、この時にですね、肩甲骨をですね、できるだけもう常にこうじゃなくてこうした感じでも後ろに下げるように、こうくるっと回して後ろに下げた方がですね、ここら辺の背中のですね、上の方がこうストレッチっていうか、縮めやすいんで、いいと思います。お尻を浮かせてこう手を入れて、肩を少しこう最初から引いておきます。 できるだけですね、肘を、内側というか背骨の近くに、その状態で一回上体を起こして親指を見ます。足の親指ですね。それから首を後ろにしまして、頭をこうつける感じです。もしこの状態で余裕があったら、さらにこう肘を内側にやって背骨をこう引き締めていく感じですね。肩甲骨と背骨の周りの筋肉で、それ以外のところはですね、できるだけ力を抜いてください。足にぐーっと力が入ってたら、それを抜いて、背骨だけにこう、背骨とあと首の骨ですね、周りの筋肉だけこう力を入れて、胸をこう上に上げていく感じです。で、呼吸はやはり、ヨガの完全呼吸ですね。お腹、胸、吐くというのをですね、繰り返してください。何回か呼吸やってさらに曲がりそうだったら、一回浮かせてさらに曲げてみてください。それでまた呼吸を続けてください。で、ある程度をやって、ああもう十分伸びたなと思ったら、頭を上げて、それから背中を下ろしていきます。そして
完全を置いたら両手もお尻から外してまた足を開いて両手を広げます。先ほどの屍の方ですね、できるだけこの状態で背中の筋肉もリラックス、骨盤もリラックス、お腹も胸の筋肉もリラックス、余計にこう力が入っているところも全部リラックスですね。意外なところにこう力が入っていることも時としてありますので、そういうのも発見するのがとてもその自分の体を観察するいい訓練とか。ですからこの死体のポーズというか、しこばねのポーズですね、これも毎回こう自分の体をチェックするとても良い機会ですので、ただ その息抜きだと思わないようにリラックスすることにこう自分の気持ちを集中していきます。緊張することなく、もうすでに緊張しているところを解きほぐすという、緊張するのをやめるという、無駄にやってるエネルギーというか、自分の体のそうですね、エネルギーロスみたいなことですね、やる。じゃあですね、次に両足をこう伸ばしていただいてですね、両手をこうできるだけ伸ばしてください。それでこう体を倒し、こういうふうな、前屈のポーズですね、そういうのをやっていきたいと思います。最初のうちはですね、ここをこういうふうに足の裏まで届かないっていう人でしたら、ここら辺から始めましょう。でここら辺でも自分のつかめるところをつかんでください。そこでできるだけ背中をピンとして呼吸をする。先ほどのヨガの完全呼吸ですね、お腹、胸、ね、脱力、お腹、胸、ね、脱力。でこれを何回かやってるとですね、さっきよりもこうもう少しいけそうだなと思ったらさらに進んでください。その状態またお腹、胸、息を吐いたと閉じる。お腹、胸、はぁ、たまにですね、もう少しいくなと思ったらお尻をこう少し動かすんですね。意外とさっきまでよりも、少しこう全身っていうか前屈はできます。で、いけるところまでいったらまた、お腹、胸、脱力。お腹、胸、脱力。それでまだいけるなと思ったらさらにちょっと進んでください。そこでまた、お腹、ね、はい、立ち上がる。お腹、胸、立ち上がる。もう一つですね、これは番外編なんですけど、ストレッチの仕方で PNF っていうストレッチなんです、日本語に訳すとですね、固有性受容器促進法というとても難しいものなんですけど、平たく言うとこう掴んでギリギリのところで掴みますね、要するに自分がもう倒れる。でそこで反対側もぐーっと、要するに背中でこう何かを押すようなつもりで掴んだところからぐーっと力を込めてハーッと一気に脱力する。そうするとですね、さらに遠くのところを掴めるようになります。で遠くを掴んだらまたさらに背中でこう何かと脱力、さらに奥をつかめるようになります。でさらに奥がつかめたらそこで息吸ってこう背中を押すような感じで
ストレッチして脱力、さらにドッグで、これをやっていくとですね、あのヨガのやつプラスアルファで、奥までこうバタッという感じで、倒れていくようになります。最初、まあ、私なんかここら辺から始めてますね。なんか俺テディベアかなっていうぐらいの感じで、そういうふうな、まあ、別のやつを組み合わせても、いいですし、本当のそのヨガのスタイルでこうぐーっと徐々にやっていっても、まあ、短時間でやりたかったら先ほどの PNF というのを使っていただくということなんです。で、この状態でずっと動いて、伝統的なやり方では親指のところを両手で掴んで、肘リラックス、首リラックス。で、こういうふうに頭をつけようというふうに無理やりする必要はないです。本当に胸はこう下がっていくようなつもりで、徐々にこう筋肉を柔らかくしていきます。で、そうするとここら辺の、まあ、足の裏のところですね、もしくは背中のところの筋肉が、とても効果的で動きます。あと他にですね、このお腹のところですね、意外とですね、お腹がこう張ってるよりもこう閉じてる方が、閉じてるっていうか、まあ、ペタッてしてる方がこう曲がりやすいです。実際こういうふうになるとお腹少しこう出して状態を見てると、やっぱりお腹が出てるとこう突っ張ってしまってうまく曲がらないんですね。で、そういうふうなのをこう少し気をつけながらやっていただければと思います。で、今の前屈のポーズがある程度やって終わったら、今度は傾いた飛行機のポーズというやつですね、両方ですね、できればこの体の体幹のところの真横じゃなくて、それより後ろに、少しこう絞るような感じになってみてください。で、少しですね、膝曲げておきます、最初から。で、何をするかというと、今こことここのところに筋肉をこう伸ばしたんですけど、逆にそれを縮めるということをします。そうすることによってその筋肉のこうバランスを取るわけですね。で、手の先はですね、完全に後ろに向くような感じです。ですから、先ほどと完全に逆の動きをするということになります。で、この時に足の後ろ側、お尻、背骨、首全部をこう逆の方に反らせるつもりでポーズを作ります。呼吸はやっぱりヨガの完全呼吸ですね。で、それが終わったら先ほどの屍のポーズ。そしてできるだけこう早く全身の力が完全に抜けるように自分にコントロールしています。朝のそのエクササイズとしてもこれは体がとてもすっきりして、血液がこう今まで流れてなかったのが流れ始めたなっていう感じが得られますし、寝る前でもですね、これをやることによってとてもその体がそのリラックスした状態で眠ることができるので、安眠にとても効果があると思います。注意事項としては、今やったやつというか、まあ、妊娠中の女性、あるいはその手術をしたばかりとか、目の治療をした方ですね、あとは心臓にこうちょっと問題がある方というのは、お医者さんとこう相談しながらやってください。お一人でやられる以上は、全て自己責任でやっていただくしかないんで、実際にこう指導してるわけではないんです。そういうことは、きちんと自分で管理しながらやっていただければと思います。大体今のですね、30分ほどのヨガのレッスンの内容となりますので、ぜひ毎日コツコツ続けていただけると、必ずその成果というのはついてきますので、ぜひお試しください。ではパート2の方に入ります。パート1の方でですね、30分ほどヨガの方をやっていただいたと思いますが、それよりもう少し長く
やりたいという方のためにこのパート2を、お届けしたいと思います。先ほどは大体体をこう前屈させるような、要するに曲げるようなやつですね、何をしたかというと、この最初に首、肩の周りで、その後、肩甲骨の周り、そしてその後に、背骨とこの足の裏、後ろですねがこうストレッチするような感じでやりました。今度は逆にですね、お腹とか胸の筋肉をこう伸ばしていくような感じになります。ではですね、一番最初に重要なポーズをやります。どうなのかというと、ワニのポーズと言われているやつですね、このような感じで、今回はですね、ちょっと撮影のためにですね、ずっと、カメラを向いてこっちの方でやりますね。実際は1回ずつこう一つのポーズをやったらこっち、次こっちというふうにこう首を入れ替えます。こっちでやるのかこっちですね。ちょっと見えない前は、ちょっと、説明したりして、こういうような感じで、休みます。上から見るとですね、こうやって手を合わせて、その上で、手の方をこう入れ替えていただいて結構なんですけど、こっちの方で休んで、こっちの方で休んでいきます。手の方は20です。足の方なんですけど、こんな感じになります。つま先とつま先はこうつけていって、かかとはこう離す、こういう感じですね。正面からですね、こういうふうな状態からこう少しこうかかとが離れるような感じです。でこれはなぜ重要かというとですね、先ほどの鹿丸のポーズのそのもう一つの何ていうかリラックスするというのは体のバージョンと思っています。で今の状態でその可能な限りこう自分自身の肉体をリラックスするということにします。ですからその緊張とリラックス、緊張とリラックスというのは交互にやることによってその筋肉をですね、自分でこうコントロールできるようにします。このコントロールがうまくいくとですね、骨盤の、歪みも取れますし腰痛にもなりませんし、その背中とか肩の周りにですね、コリですね、そういうふうなのを自分の力で取れるようになります。そういう意味ではこのヨガの、レッスンを通してですね、筋肉のコントロールというのをこう学んでいただければ、より快適な、生活ができるのではないかと思っています。じゃあ実際にやってみましょう。最初はですね、コブラのポーズというやつです。でちょっとですね、一般的な、ヨガと違う説明をするかもしれませんけど、こういうのもあるんだなと思って聞いておきます。始め方なんですけど、こう肩の下にこう手があるんですね。でかかとはさっきのワニのポーズは開いてるんですけど、これは閉じます。それで、背中の力だけですね、こう上がるところに上げてください。で手はそこまでいったらそれをこう支えるような感じにしてください。要するに手でこういうふうに上がるんじゃなくて、背中の力でこう上がるところ。で上がった時にこう背中がこうずっと緊張している状態を保ってください。こういうふうに柔軟性を高めるというのはどっちかというと筋力トレーニングに近いところがあります。こうじゃなくて本当にいけるところ、背中の力だけ上がれるところまで上がってそれをキープ。で肘はですね、できるだけこの脇腹にこうベタッとつくような感じが理想です。では実際にやってみましょう。おでこを下につけて手は肩の下、そして背中まっすぐ、足まっすぐでかかともつけます。で息を吸いながらぐーっと背中の筋肉で上がっていきます。息を吸いながらさらに力を入れて伸びて、呼吸はやっぱりお腹、胸、吐くんです。
でゆっくりと降りていきます。そしてワニマンポーズでリラックス。特にその先ほど背中にこう力をグーッと入れてたと思うんですけど、その筋肉の力がこう抜けることを意識してください。それができたら肩周りの力をリラックス、背中リラックス、骨盤リラックス、足の右自体両方のリラックス。で今はですね、お腹の筋肉をストレッチして伸ばしています。胸の筋肉を伸ばしています。逆に背中の方の筋肉がこう縮んでいるような、そういうふうな構図ですね。でこういうふうなことをやっていくと、要するに筋肉を緊張させてリラックスさせてるんですよ。自分の体で力が抜けやすいところと抜けにくいところが発見できると思います。で特にその力が抜けにくいところに同じことを、まあ、コブラのポーズをもう一度やるんですけど、その時はそこにさらに意識を集中してポーズを作っていきます。ではやりましょう。おでこを地面につけて、両手は肩の下、脇は締めて、かかとをつけて、先ほどは力が抜けなかったところを中心に力を込めながらグーッと上げてください。呼吸は完全呼吸をしています。そしたらまたリラックス。特に先ほどこう力が抜けなかった部分をリラックスさせてください。リラックス。肩甲骨の周りリラックス。背骨の周りリラックス。骨盤の筋肉リラックス。両足の筋肉リラックス。リラックス。どうでしょうか。先ほど力が抜けにくかったところもうまく抜けるようになってる。必要ならこれを何回か繰り返してですね、よりそこの動かなかった筋肉を自分の意識で動かせるように、トレーニングするといいと思います。ではですね、次はですねバッタンポーズというのをやりたいと思います。その前に今やってた猫のポーズって言います。ここのワニのポーズから両手を下について背中をこう猫のように伸びをします。それからこう起き上がる感じですね。で次は今の猫のポーズを置いて次はバッターのポーズというのをします。バッターのポーズの時にですね、この両の肘が、こうお腹の溝落ちのところですねに来るような感じで、こう自分の体の下に入れます。実際やるとどんな感じかというとですね、うつ伏せになっていただいて両手をこう、こうでもこうでも何でもいいです。組んでいただいて肘をこうできるだけ体の下に
要するに溝落ちのこうところに入れていく感じですね。手の踏み方はその体重がかかりすぎて痛くならないようにしていただければ結構です。私自身はあのバレーボール のレシーバーの時の手とほぼ同じような形をしています。でこの状態でまずヒップとあの足の後ろの方、要するにハムストロングインケースですね、そこだけでこう足を上げるのはハンバットのポーズと言われています。それを右と左のこう息吸いながら上げて吐きながら下ろす、息吸いながら右を上げて吐きながら下ろす、左右左、で次にですね、今はハンバットという半分だけバッターのポーズということなんでハンバットなんですけど、次は、普通のバッターのポーズというのをしたいと思います。普通のバッターのポーズというのは、今と違って両足がこうグッと上がる感じですね。実際にやってみたいと思います。今はですね、背中のどっちかというとさっきは腰回りだったと思うんですけど、上半身までこう、要するに肩甲骨とかそこら辺までこう力が入ってます。でこれをできるだけぐーっと力を上げて上げて上げて、そして力を上げてきます。そして前踏むときはワイルドですね。またこれで今力を入れたところをリラックスして、重量はどれだけこう早く力を抜けるかというのが、まず一つのポイントと、あと自分の体で余計に力が入っているところを探し出して、そこも自分でコントロールするというのがポイントですね。肩周りリラックス、背骨の周辺リラックス、骨盤リラックス、足の後ろ全部リラックス、リラックス、しつこいようですけど、このワニのポーズの時も呼吸は完全呼吸です。それでお腹が膨らんだり、背中や胸の周りがこう膨らんでいることを意識します。呼吸もちゃんと行われると、それだけストレッチ効果が出ます。では、またワニのポーズをやりながら、バットのポーズに行きます。こういうような状態にしてみてください。こんな感じになります。それでうつうつ、実際やるときは、ね、この状態からそのままこう持っていっていただいて結構です。でできるだけ首をこう伸ばすような感じですね。こうじゃなくてこんな感じです。で肘は溝落ちの下にできて入る。ではバットのポーズ2回目、特にそのさっき筋肉にこう力が入れたり抜いたりができなかったところに行きます。ではあります。
骨盤なんですけど、特にその骨盤はここら辺からこういうふうな感じで筋肉があるんですね。あのヒップの筋肉ですね。大臀筋とかいろいろ名称があるんですけど、ここら辺の二条筋とか。で、そういうのはあの仙骨の周りの筋肉とか、この前からここの後ろにかけての筋肉の力がこう最高に抜けていくと、腰痛なんかはまず起こることがあります。実際その腰痛の原因というのはほとんどその筋肉が硬くなって動かなくなって、しかもそれであの左右のバランスが崩れていることによって起きます。このヨガのポーズですね、リラックスすることを覚えると、そのような状態からすぐに抜け出すことができる。では、一回猫のポーズで起き上がって画面の方をご覧ください。次はですね、弓のポーズというのがあります。弓のポーズはですね、その、まあ、先ほどはあのこう足をこう上げたりとか上半身をこう反らせたりとかしてたんですけど、それを2つこう合わせているようなものですね。忙しい時はこれだけやってみてもいいかもしれませんね。その今の前の2つをすっ飛ばしていきなりその弓のポーズをやってもいいと思います。では実際やってみたいと思います。でうつ伏せでまず左をつきます。で両足を曲げます。右左曲げます。でこっちの両手でそれぞれの足を使います。で、息を吸いながら、背中、まあ、肩甲骨の周り、背骨の周り、骨盤の周りを全部こう緊張させるというか力を込めて上に上げます。どこまで曲がるかというよりもどっちかというと緊張をこうさせられるところの限界で止めていただければいいと思います。で体はあの地面がおへそのところでこう地面に接しているのかですね。でその時はですね、できるだけ横隔膜は下ろすけれどお腹を膨らませない方がいいと思います。お腹をですねこう膨らませると横に倒れてしまいますね。では力を抜いてリラックス。先ほどの骨盤の話をしましたけど、骨盤はですね、今の外側だけじゃなくて内側にも筋肉がありますので、内側の方の筋肉がこう緊張してたら、そこもリラックスしてください。リラックス。リラックス。肩甲骨の周りリラックス。背骨の周りリラックス。骨盤の筋肉リラックス。骨
番の内側もリラックス、両足リラックス、でこのリラックスが狭くいくとですね、血行が良くなっているのがなんか感じられます。やはりその緊張していたところがですね、ちょっとほぐされると血行が良くなります。で特にそれが重要な動脈とかの周りですと、その効果がすごくその分かりやすいと思います。では2回目をやってみます。手をつけて両足を曲げていただいて、足先もしくは足首を握りますけど、私は足先を握るのが好きなので足先を握ります。で、背中の筋肉を全部引き締めてください。ではやります。肩甲骨の周りリラックス、背骨の周りリラックス、骨盤リラックス、骨盤の内側もリラックス、両足リラックス、リラックス、リラックス。そうしましたですね、次は三角のポーズをちょっとやっていきます。他にもいろいろお伝えしたいことがあるんですけど、やっぱり30分ぐらい適当かなというふうに思います。両足はですね、こう自分の足の長さくらいの幅、まあ正三角形作れるかなというような感じで広げてみてください。それで、皆さんから見て、皆さんの右足ですね、多分こう見るとですね、こっちの方がなんか皆さんから見やすいのかなと思ってるんで、こっちの方の地図、私は左足で、皆さんは右足の方を広げてください。で、こっちの方の足ですね、90度の外側に広げるということですね、今の広げる。で、骨盤はできるだけこう正面にまっすぐになるような感じ。で、片方ですね、広げたのと反対側の手を上げて、こちらの方では、足のところを滑らせるような感じ。ここのところの筋肉を伸ばしていきます。で、できるだけ効果的に体の横を伸ばしたいんで、こうとか、平たく言うとこんな感じですね。嫌ならやってください。できるだけこう、まっすぐ上げたら、体のここだけを伸ばす。真横に伸ばしていきます。で、一緒ですね。ある程度行って、あ、これ以上、ちょっときついかなというところで止めて、完全呼吸をやっていきます。では反対側ですね、こちらの方の足をこう90度広げます。でこちらの方の手をまっすぐ伸ばします。で倒れていきます。
脇腹がこう十分に伸びているのを感じながら完全呼吸です。以上でですね、パート2の方も終わりますけど、まあ、重要なことはその筋肉をちゃんと使うということですね。どれだけ曲がれるかっていうのはですね、柔らかい人ってどこら辺までもこう曲げられるんですけど、その筋肉を使って曲げられるとこまで曲げる。それと次にリラックスのポーズで可能なところまでこうリラックスしていく。この2つはとても重要なんです。ですから、緊張とリラックスというのはこう自分でこうコントロールできるようにその体を、まあ、自分でこうトレーニングしているわけですね。緊張するというのもこう自分の意思で全ての筋肉をこう緊張させることができるんです。で、リラックスの方もこう自分の意思でどこら辺までもこう要するに本当にもう眠っちゃうぐらいまでリラックスする。この緊張とリラックスを自分で、うまく思う通りにできれば日常生活でもとても使いやすいですし、その自分が緊張しちゃってる時にこうリラックスさせることができる人、もしくはその何て言うんですかね、まあ、日常生活でこう無駄な力が入っちゃっていて常に緊張してしまってる人、そういう人にとってこの体のコントロールというのはとても重要だと思います。多くの人はその自分の体というのをこう分かっていない、そういうふうなためにですね、とても何て言うか損をしていると思いますので、ぜひこれを自分でコントロールできるように毎日こうちょっとでもいいですからやっていただければと思います。でやればやるほどですね、自分にとってこれはプラスになるんだなということは実感として分かると思います。いろんなものですね、今まで努力してきたけどうまくいかなかったというそういう経験の人が結構いらっしゃると思います。でもヨガに関しては毎日こう自分の体をこう感じながらきちんとやればそれなりの成果が必ず得られます。でやればやることですね、ご自分にとってプラスになるというのは実感できます。ですからその諦められることなく、その毎日本当に少しずつやっていただければと思います。ヨガというのはライフスタイルです。体重が例えば5キロ減ったからやめるとかそういうふうなものではなくて、毎日やることによってそれが自分にとってその生活にメリットになるということをぜひ実感していただけるまで続けていただければと思います。毎日です。毎日5分でもいいですか、10分でもいいですか、まあ、理想的には1時間ぐらい最低でもやっていただければとてもこうご自分にとってメリットが得られると思います。では